命を圧縮することでしか成し得ないであろう能力。二度と念能力が使えなくなってもいい、それほどの決意と覚悟でなければ不可能。天賦の才を持つ者がさらにその才を全て投げ出してようやく得られるほどの力。殺されるのが僕で